こんにちは、なつです。今日は浴衣メイクをご紹介していきたいと思います。それではメイクスタート。それではメイクを始めていきます。浴衣メイクを紹介していくんですけど、やっぱりせっかく浴衣を着るので普段とは変わったメイクをした方が気分も上がると思うので、すごい驚くかもしれないんですけど、普段よりと違ったメイクをして楽しんでみてください。浴衣メイクをするのにマットな肌は NG なので、ツヤ感を重視してください。蒸し暑くて化粧崩れがしやすいので、ツヤ肌を目指してお化粧していきます。それでは早速始めます。使うのはケイトのスノースキン CC ベージュ、ピンク色の化粧下地です。ピンク色の化粧下地になってます。日焼け止めとかはもう塗った状態なので、ベースを塗っていきます。浴衣メイクは全体的に薄付きに作っていきます。ピンク色のコントロールカラーを使うことで血色感を出しつつ、化粧下地は結構カバー力もあるので、浴衣メイクにはおすすめの化粧下地です。下地を塗りました。浴衣メイクにはファンデーションは使いません。化粧崩れしやすいので、ファンデーション塗っちゃうとどうしても崩れやすいので、さっきのケイトのピンク色の下地にも少しカバー力があるので、今回はファンデーションは使いません。コンシーラーを塗っていきます。使うのはボビー・ブラウンのインテンシブスキンセラムコレクターピーチビスクのカラーを使っていきます。これは、私のクマはなんかいろんなクマ、なんか 3つぐらい要素が混ざりすぎてて、なんか1つじゃ消えないって言われたので、2色混ぜて使うように最近は変えました。どうしてもコンシーラー1つ塗っただけでも隠れないって方は重ね付けをおすすめします。では次にボビー・ブラウンのインテンシブスキンセラムコンシーラーのポーセリンっていうカラーを使っていきます。これがさっきの肌に比べて明るい白っぽい感じのコンシーラーです。で下面よりもうちょっと下目に塗ってパフで叩きます。ここなんか目の周りの皮膚が普通の人より薄いみたいで、血管とかも見えたりするので、ここもちゃんと塗って隠していきます。コンシーラーを塗り終わりました。ファンデーションを使わない代わりにルースパウダーを使います。ジル・スチュアートのフェイスパウダーです。ジル・スチュアートのフェイスパウダーにはラメが入っているのでツヤ感が出るので、浴衣メイクにはラメの入ったフェイスパウダーがおすすめです。浴衣メイクは薄付きって言ったんですけど、やっぱりどうしても気になるところとかもあると思うので、そういうものはコンシーラーでしっかり隠してあげてください。それでは次に眉毛を描いていきます。使うものはボビー・ブラウンのパーフェクトディファインドロングウェアアイブロウペンシルを使っていきます。かけたら次にブラシで整えていきます。このコスメは後ろに直接ブラシがついているので、ブラシを持ち歩く必要がないのですごく便利です。これは斜めにカットされているので、斜めにカットされている向きに描けば綺麗に描けます。こっち側を描くときは逆にしてそのまま描くとすごく綺麗に描けるのでおすすめです。次に眉マスカラを使っていきます。ボビー・ブラウンのナチュラルブローシェイバー
のオーバー05番です。ちゃんとここで余分な液を落としてから塗っていくと綺麗に塗れます。逆方向から塗っていって整えるようにしていきます。眉毛は完成です。では次にアイシャドウを塗っていきます。使うのはマジョリカマジョルカのシェーディングアイズ RK785 番を使っていきます。筆にこちらの白っぽいカラーをこの淡いピンク色を塗って涙袋を作っていきます。全体的に薄付きにしていくのでがっつり描いちゃう感じじゃなくて、近くで見たら色が分かる程度ナチュラルな感じに仕上げていきます。でこちらの淡いピンクを中心にのせていきます。涙袋を描いたら次に目の上にマジョリカマジョルカのルージュマジキスを使っていきます。これは口紅リップグロスって書いてるんですけど、まぶたの上にのせることでツヤっぽい感じにしていきたいと思います。手にまず最初に出して指で塗っていきたいと思います。色味はこんな感じです。結構色が見えるんですけど、実際に塗ってみるとほんのりした感じで可愛くなります。こんな感じで塗りました。ほんのり色がつくぐらいでとっても可愛いです。浴衣メイクにはアイラインは使いません。アイラインを引いちゃうとどうしても落ちやすくなってパンダ目とかになっちゃうので、アイラインは思い切って使いません。次にまつげはマスカラを塗っていきます。使うのはケイトのブラックフェザーラッシュを使っていきます。浴衣メイクをするときにビューラーをしなかった理由は、下を向いた時に上げてない方が色っぽく見えるのでビューラーは使いませんでした。上にというよりは下向きに伸ばしていく感じで、普段はこう塗ると思うんですけど、少し目を閉じた状態で上から塗ると綺麗に塗れます。マスカラを塗り終わりました。こんな感じです。次にハイライトを塗っていきます。使うのはキャンメイクグローフルールハイライターフェイスカラーの01番を使っていきます。T ゾーンに塗っていきます。ハイライトを塗ることで全体的に顔が明るくなるので、ハイライトを塗って透明感あふれる肌にしていきたいと思います。ハイライトを塗ることで夜の光を顔に集めてくれるので、さらに色っぽく見えると思います。では最後に顎を塗っていきます。ハイライト塗り終わりました。次にチークを塗っていきます。今回はクリームチークを2色使います。こっちの色はビセリシェリップチーク BE8 番です。こっちのカラーはビセリシェのリップチーククリーム RD6 番です。全体的に薄付きなメイクを目指しているので2色塗るんですけど、どっちも本当に見たらわかるかなぐらいなチークの上品な血色感を作っていきたいので薄付きに塗っていきます。はじめにこちらのヌーディーの方のカラーを塗っていきます。両方重ねて薄付きになる程度に塗っていくので、両方とも本当に軽く塗っていきます。こっちのカラーも塗っていきます。先ほど塗ったところよりも中心部分にのせていきます。
今カメラに映るように少しだけ濃くしてるんですけど、皆さんはここから引き算してチークを塗っていってください。こんな感じです。次にリップを塗っていきます。使うのはザ・バームのリップパレットを使っていきます。こんなにたくさんリップが、クリームチークにも使えるリップが入っていて、とても大きな鏡もついているので使いやすいです。まず下にこの色を使っていきます。手でポンポンとのせていきます。すごく発色のいいリップなので、ほんの少し手に取ってなじませていきます。で、次にこちらの赤色のリップもほんの少し手に取って中心部分だけにのせていきます。こんな感じです。最後にディオールのアディクトリップマキシマイザー01番を使っていきます。たっぷり塗っていきます。ディオールのマキシマイザーは唐辛子成分が入っているのでふっくら見せてくれるので、暗い夜道でも可愛く見えると思います。なじませて完成しました。メイク完成しました。今日のメイクのポイントは、アイグロスとして普通のリップグロスを目元に塗ったことと、ツヤ肌を重視するためにファンデーションを塗らなかったり、結構しっかりめにハイライトを入れたことです。全体的に薄付きなので、光の加減でちょっと見づらいところもあるかもしれないんですけど、近づいたら分かる程度の色味でチークとかも塗っています。アイグラスを持っていない人もこういう普通のリップグロスで代用できるので、ぜひこのメイク挑戦してみてください。最後まで見てくれてありがとうございました。Twitter や Instagram もしているので、よかったらフォローお願いします。ミミ TV のチャンネル登録もよろしくお願いします。それではまたね。